こんにちは、韓国ちぼうたく、ヨウヘです。さあ今日はねちょっといつもと違うシチュエーションです。なので。 ではありません若干ちょっと緊張しておりますけれども、まあ、今日はね何をするのかと言いますと前々からよくねあの韓国についての質問とかを DM とかで頂い,いてたんですけれども改めてまあ韓国が好きだったり興味がある方を対象に韓国の何について知りたいですかっていう質問を募集しましたところ。 たたくくさささんもう、ね、皆さん皆送ってくださいました今日はその中からいくつか抜粋してその質問に答えていきたいなと思っておりますで今回ですねもう一番ダントツ多かった質問が、まあ、韓国のことっていうよりも私についてなんですけれどもヨンヘさんは名前は韓国語だけれども喋る言葉は完璧な日本語です。なので 何人ですかっていう質問が一番多かったんですねなのでちょっと私のことを話させていただくと日本生まれ日本育ちの韓国人 いわゆる在日韓国人として、えー、日本で生まれました、まあ、なのでもちろん日本の学校に行き友達も日本人が多いですし、まあ、日本の文化の中で育ってきましたでも一方で、まあ、家の中では、まあ、韓国料理を食べるし、まあ、両親のことは、まあ、韓国語で「あぼじおま」という、ね、呼び方をしますしあと法事とかは韓国式でやるしでもちろん私名前がヨンヘっていう名前で学校とかも通ってたしで、まあ、韓国 のの文化の中ででも、まあ、生きてきてたんですね日本で生まれましたけれども日本と韓国の、まあ、両国ののの両文化の中で育ってきましたなので、まあ、私だからこそわかる、まあ、韓国と日本のいいところ悪いところあとは違いなどもありますので、まあ、私目線でこれからねいろんな話をねしていけたらいいなぁと思っております。ということで、まあ、第1回目の今回はたくさん質問をいただきましたけれども 中にはもう全然想像もしてなかったようなえ、何この質問ってびっくりするような質問もあったのでよかったらあの今日もね最後までご覧くださいまず最初の質問です韓国人男性は優しいと聞きました本当にドラマに出てくるような優しい男性は現実にいるんですか まあこの質問は私個人的にも本当によくあの聞かれる質問なんですけれども先に答えを言うと優しいです。 基本的に家族とか友人をね大切にするっていう文化の中で育ってきているのでもうベースがねなんか優しいような気がしますね、まあ、私の主人はえ買い物に行きますそしたらもういくら荷物が重くなっても必ず持ってくれますねいや持つよ持つよって言ってもいや大丈夫って言って持ってくれますし道路歩いてたらまあ車が来たら必ず守ってくれる。 そして私がまあ一人で例えば買い物に出かけて帰ってくると。その荷物をか寝てたとしても、玄関まで取りに来てくれるんですよ。で、あとは朝やっぱりちょっと疲れてて、ゆっくり寝たい時は。もちろんこう起こさずに寝かせてくれるし、起きたら。 完璧に美味しい。朝ごはんが出来上がってたりとか、普通に優しいことをやってくれることが多いですね。でも、その一方でまあ、例えばこうご飯食べに行ったりするでしょうで。そうすると、まあ男の人が会計をするのが当たり前みたいな。暗黙のこうルールみたいなのがあるんですよね。 日本だと女の子があ「私も出す出す」っていう感じで出そうとしたり割り勘の文化っていうのもありますよねでも韓国は男性ががが払うよううよよなな流れができてるような気がします。あと私がこうよくカフェとかで見るのが注文して飲み物が出来上がると取りに行かないといけないじゃないですか。そんな時に98%くらいは 男性が取りに行く姿をよく見ます。で、その時女性はこう,なんかこう携帯とか見ながら <laughs> こうゆったりとこう席でこう待ってるっていう姿がね本当にねよく見るんですよ。だからねあの。 韓国の男性はまあ、優しいがゆえに結構大変だなーってこう思う部分もね多いですねとそしてもう一つあの定種感覚の男性もいますかっていうのも一緒にね質問であったんですけれどもプサンとかテグ方面の共産度の男性はまあ、定種感覚っていうよりも日本の 九州男児にちょっと似てるなっていう感じがしますねまあ私も九州出身なので九州男児たくさん見てきましたけど結構ね通じるものがあるなと思いますイメージ的に言うとツンデレな感じツンとしてるけど実は優しいみたいなこう男らしい女性を守ってくれそうな男性が多いような気がしますそういう男性にキュンとする女性もね結構いらっしゃるみたいですよでは2つ目の質問 この質問は今回ねたくさん来た中で一番びっくりした質問です3月1日そして8月15日は日本人が韓国にいたらダメな日だと聞きました本当ですか本当にこの質問が来た時私びっくりしてちょっと気にもなったので調べたら結構 結構そういうい話聞きまず3月1日がどんな日かというのを説明しますと「三一運動」といいまして日本の植民統治に抵抗して独立運動を全国民がこの同じ日にした日なんですね。 まあ、その時たくさんの人が捕まって、まあ、拷問も受けで亡くなった人もねたくさんいたので韓国にとっては悲しい歴史がある日になりますそして8月15日は日本は、ね、終戦記念日ですけれども韓国は日本の植民地から解放された独立記念日なんです。まあ、確かにに韓国にととっってはちょっと、ね、悲しい 歴史がある日ではありますけれども実際はこの日に日本人がいたらいけないっていうことはありません まあこの日に韓国にいたからといって危害を加えられることなんかないと思いますし過去のにあったことは過去にあったことですけれどもそこに執着せずに日本が大好きでむしろあのウェルカムだよっていう韓国人の人が多いので全くそういうことは気にせずにあの遊びに来て韓国の文化をねこう満喫してくれたらいいいなと思いますもしも何か言う人がいたとしてもその周りにいるかっこいい韓国人たちがね きっと助けてくれると思いますので、全く心配せずに韓国に遊びに来てください。それでは最後の質問です。ドラマなどを見ていると、成人男性がお母さんとハグをしたり、腕を組んで歩いたり、そういうシーンをよく見ます。韓国では当たり前の光景ですかという、 質問なんですけれどもこれもね結構個人的にねどうなのって聞かれることなんですけど現実でもよく見ます。 普通に道歩いててまあ、成人した息子さんとお母さんがまあ、市場とかで楽しそうに2人で会話しながら買い物してるなんて姿もよく見ますしその逆バージョンで娘さんとお父さんが腕を組んで歩いてるっていう姿もねよく見ます基本的に韓国はあの最初の質問の時も話しましたけれども家族とか友人との絆がすごい強いですねでその中でも特にやっぱお母さんとの絆がすっごい強い 国だなぁと感じることがあります。で、私の主人の場合で言うと結構ね。もう男っていう感じの。えっと主人なんですけれども。でも女子みたいにお母さんと電話を始めると、2時間も3時間もずーっとね。楽しそうにね。会話してたりしますね。でもまあそういう姿を見ても、私は全然。それがマザコンっぽいなとかは思わないですね。まあ、日本で成人男性とお母さんが一緒に腕を組んで。 そうに歩いてたりしたら、わ、何？気持ち悪い。 絶対ありえんしもうこんな人とは結婚絶対できんわっていう風にもなりますけれども結構ね割と韓国は当たり前にその光景がありますなのでまあ、そういうのがちょっと嫌だなって思う人は苦手かもしれないんですけれども韓国では別にそれがマザコンとは私は思わないですねで、例えばそういう男性と結婚しますよねそしたら同じように相手の両親もね大事にしてくれるので私は本当にそういうところ素敵だなと思う はいということでもう今日すっごい。 すごい疲れましたなんかいつもと違う動画だったので緊張もしたし疲れたしですごい汗だらだらなんですけれども今回時間の関係もあって少ししかね質問に答えられなかったんですけれどもまだまだたくさん質問いただいてますのでまた何個かに分けてね動画を作っていきたいなと思います日本の方から今回質問いただいたんですけれどもぜひあの韓国の方も日本の気になることなどありましたらこの動画のコメント欄 もしくは私のインスタグラムがありますのでその DM に質問などくださればあの改めて違う動画もね作っていけたらいいなと思っておりますさあ初めてこういう感じでね今回動画作りましたけれど皆さんどうでしたかちょっとちょこちょこねこれからも、えー、楽しい動画作りをねやっていけたらいいなと思ってますので是非よろしくお願いします Hello? Oh. <laughs> <laughs>